はい、こんにちは、サウンです。今日は日本のアニメなんですけど、韓国で結構有名になって流行ってて、そのコンセプトのカフェができたらしいですよ。だから、そこのアニメのファンの友達、僕の友達と一緒にそこにいて、どんなカフェか、どんなコンセプトのカフェかに行ってみようかなと思って、朝早いんですけど、これから行こうと思います。なら、何のアニメなのか、皆さんとこれから見て、話しようと思います。だからこれから僕がカフェに行っていろんな動画を撮って皆さんと一緒に話しようと思います。結構お待ちして入ってきましたけど、中にはこんな感じで東京リベンジャーズの写真がいっぱいありました。アニメの中で結構良かったシーンがこんなに写真で展示できたのがちょっと嬉しかったです。こんなにアニメも流れています。これを見るだけでも結構幸せでした。カフェのメニューはこんな感じです。飲み物とデザートがこんな感じであります。キャラクターの名前をつけていろんなデザートが作っています。カフェだからこんなにキャラクターがカフェの店員さんみたいな服を着てそんな感じのキャラクターもありました。カフェの外にはこんなに東京リベンジャーズののグッズがいっぱいありました。いろんな種類のグッズがありました。僕が注文したメニューがやっと来ました。ちふゆなんちゃら2個といろんな飲み物を頼んでみました。メニューを頼んだらランダムでもらえる写真を4枚もらいました。ランダムだったんですけど、千冬も出てきて本当に嬉しかったです。さっき外から千冬の名札と白赤の轟のシールを買ってきました。隣にある呪術廻戦のカフェにも少し行ってきました。東京リベンジャーズのカフェよりはちょっと小さかった気がしますけど、ほとんど同じコンセプトのカフェでした。周りがこんなに絵が描いてたり、動画が流れたりとかしていました。呪術廻戦のカフェはオープンしてちょっと時間が経ったけど、まだ人気が多いから人が結構多くいました。帰る前にそこで写真少し撮ってこれから帰ります。今も人が結構並んで、こんなに並ぶぐらいに有名なのかなと思いました。朝8時から並んでて2時間ぐらい待って入ったんですけど、やっぱりそのアニメを好きな人が結構多かったので、本当にびっくりしました。僕はそんなにアニメは好きなんですけど、アニメのコンセプトのカフェとかそのイベント的なところをあんまり調べていくとかそうしたことがなかったので、10時のオープンだったら普通に10時ぐらいに行っていろいろ見たらいいんじゃないかなと思ったんですけど、思ったよりも人が多くて8時に行っても結構お待ちしてる人多かったし、自分もそこに並んで、結構お待ちしたので、それが一応ちょっとびっくり、しました。そして僕は東京リベンジャーズの漫画本しか読んだことなかったんですけど、アニメの動画も結構流れてたし、そしてそこにもそのアニメのキャラクターの名前を付けたデザートとかが結構あったし、それを買ったらプレゼント、キャラクターカードとかもらうのもあったし、周りが全部東京リベンジャーズの写真がめっちゃ付けてたので、めっちゃいい感じでした。結構そんなに大きく、広いところではなかったんですけど、中にも結構いろいろ見ることが多かったので、ここにも結構時間を過ごすのができるぐらいちゃんとできてるカフェだったんです。そしてその隣の部屋にもカフェがあったんですけど、そっちは呪術廻戦のコンセプトのカフェもあったので、そこには逆に呪術廻戦のキャラクターの写真とかめっちゃつけてたし、そのアニメも流れてたから、そこもそこでちゃんとできたカフェ
でした。そこで本当に結構時間過ごして、そのカフェとカフェの真ん中にいろんなキャラクター商品とか売ってたので、そこにもなんかいろいろ買い物したり、自分の友達も好きなキャラクターがあって、そのキャラクターの買いましたけど、そのアニメ会社からの作ったところなんで、東京リベンジャーズと呪術廻戦以外の商品も結構売ってたので、僕はそこでなんかヒロアカの轟のシールだったっけ、それを買ったんですけど、それと名札も買ったし、いろいろもともと買うつもりは全然なかったんですけど、やっぱりそこに行ったら買いたくなるのはしょうがないんですよね。だからもうお金は使わないとは決めたんですけど、買いたいその思いがもっと強くて買っちゃったんですよね。それで本当に最近はそのアニメとかの話をする人が周りにあんまりいなかったので、自分一人でそういうアニメ結構好きなのかなと思ったんですけど、やっぱり日本のアニメっていうのは今も前も結構有名なのは有名なんだねとは思いました。だから今日行った後からは東京リベンジャーズの漫画本じゃなくてアニメとか最近実写の映画も出たから、それも見てみようかな、ちょっと調べてみようかなと思って、これ動画編集終わったらちゃんと見ようと思います。外に出る前になんか最近東京リベンジャーズその後から最近ネットフリックスにも放送っていうか更新できてるのがスパイファミリーじゃないんですか。それも出た後から結構流行ってるらしいですよ。なんかそのカフェの前にもなんかスパイファミリーのその看板も見えたし、僕の予想なんですけど、その東京リベンジャーズと呪術廻戦のカフェがそのイベントが終わったら次はスパイファミリーになるんじゃないかなとは思います。そのアニメもまだ漫画をしか読んだことないんですけど、結構面白かったので、機会があったらそのカフェも行きたいなとは思います。本当に前、僕のチャンネルが始まるぐらいに僕が好きなアニメベスト5の動画は撮ったことあるんですけど、その後からも皆さんが今はどんなアニメが好きなんですかとか結構質問があって、動画撮ろうかなとか思ったんですけど、それも機会があったら、また最近のアニメで自分が好きなアニメベスト5をちょっと撮ってみようと思います。今日は東京リベンジャーズのカフェに行ってなんかいろいろ撮ってみせたんですけど、皆さんどうでしたか？韓国で日本のアニメとかのカフェができたのがちょっと自分的にはちょっと不思議なんですけど、日本にはそういうコンセプトのカフェが結構あるかどうか自分わからないので、日本にもありますよとか、日本はまだ東京リベンジャーズよりはこのアニメが流行ってるのでこのカフェがありますよとかがあったら、下のコメント欄でぜひ書いてください。それを見て僕もなんかその日韓の情報を皆さんと交換できたらいいと思います。ならこの動画が面白かったらぜひ高評価とチャンネル登録お願いします。なら次の動画でまた会いましょう。バイバイ。